ドライアイに対する間違った常識を持ち続けると、あなたもドライアイ難民になっちゃうかも。この動画を見ればドライアイに対する正しい知識が分かっちゃいます。皆さんこんにちは。ドライアイ MGD 論文数世界第1位の眼科医有田玲子です。本日も眼科医有田玲子先生のドライアイ診察室へようこそ。本日のテーマはドライアイに対する間違った常識参戦です。本日もスライドを使って皆様にお話をさせていただきたいと思います。現代人の角膜ケア研究室より発表された内容の解説になります。まずドライアイ難民とは、数年から20年以上ドライアイに悩んでいるという人と、完全に治せないと思うのでもうずっと付き合っていくしかないと諦めてしまっているという、その両方に丸をつけた目の乾きに困っている人500人の中の 63% の方をドライアイ難民というふうに名付けています。なんかすごく悲しい気持ちになっちゃいますよね。20年以上も目の乾きに苦しんでいるのにもう治らないかもってずっと諦めちゃってる人たちのことですよね。そんなドライアイ難民の方たちのドライアイに対する間違った常識、その1、涙の成分は 100% 水だと思っている。ガガーン。これはこのチャンネルをご覧になっている皆さんだったら間違っていること分かりますよね。そうなんです。本当は 100% 水じゃないですよね。これに関しては後ほど正しい知識を解説しますね。ドライアイに対する間違った常識、その2、目が乾く原因は水不足だと思っている。これもこのチャンネルをご覧になっている方だったらそうじゃないってことお分かりですよね。正しい知識は後ほど解説しますね。ドライアイに対する間違った常識、その3、目が乾いたら水分の補充が最も重要だと思っている。あー、残念な常識ですね。はい、正しい常識、正しい知識、これからお話ししていきたいと思います。その前に、本日の動画がためになったと思われましたら、ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。ではでは、皆さんお待ちかね、正しい知識をお話ししていきましょう。正しい知識、涙の成分は 100% 水であると思っている間違った常識に対する正しい知識、その1、涙は 99% の水分と 1% の油分からなる。これが正しい知識ですね。このチャンネルをご覧の皆様は十分ご存知だと思いますが、 99% のお水を蒸発させないための 1% の油、それが重要ですね。正しい知識、その2、目が乾く原因は水不足だと思っている。これは間違った常識でした。これに対する正しい知識は、ドライアイの主因、主な原因は油不足であるでしたね。以前もご紹介しましたが、2012年にアメリカのドライアイの権威、まあアメリカのドライアイの権威のこのレンプ先生は国際的なドライアイの権威でもあるわけなんですが、その先生が発表された論文で、水不足のドライアイはたった 14%、 そして油不足のドライアイは 50%、 水と油両方足りない方は 36%。 なのでドライアイ全体の中で油が足りないことが原因でドライアイになっちゃってる方は 86% もいらっしゃるということが分かりました。そしてその後、いろいろな検証を受けた後、国際的な常識となったんです。なのでドライアイの主因は油不足、これが正しい知識でした。正しい知識、その3、目が乾いたら水分の補充が最も重要だと思っているという間違った常識、これに対しての正しい知識は、水を補う治療ももちろん大事だけど、油を補う治療の方がもっと大事。これが正しい知識のその3でした。これはこのチャンネルでも今まで何回もご紹介してきていますが、涙の中の油を溶かすための
おまんぽ、目を温める方法とか、まつげの根元をきれいに洗って油の質を改善するリットハイジーンとか、パチパチギュー、まぶしい目、きつねの目でおなじみのまばたき運動ですね。上まぶたと下まぶたをしっかりくっつけることで涙の水も油も分泌されてくるんでしたね。そういったことが非常に大事な知識になります。本日の動画のまとめをします。涙の成分は水と油からなっています。ドライアイの主因は油不足です。水の補う治療も大事だけど、油を補う治療の方がもっと大事。では皆さん、また別の動画でお会いしましょうね。さようなら。